はようございます。今からタンドリーティッカーを焼きます。これを串に今裂いてるところです。タンドリーティッカー、串先ですね。スパイス漬けの鶏のもも肉、皮なし、これを串に刺して焼いていきます。タンドリーティッカー、このスパイスがね、いいですよ。この時期、花粉に鼻はスーッと抜ける感じで楽なんですよ。人も食べてみてください。美味しくて鼻が抜けるスープ2丁。あと花粉症撃退メニューとしてマサラカレーを勧めます。マサラはスパイスがたくさん入ってますので、食べ続けると体内にスパイスが入り込んで体質改善が行われる。花粉症を撃退してくれます。ぜひとも試してみてください。私、バイクでマスクなしで走れます。今、花粉症の私が楽になりました。ぜひとも試してみてください。